はい、始まりました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回下積みですよ、巨匠と呼ばれるその日までということで取材させていただきます。まず自己紹介お願いします。はい、シェリルの咲也です。咲也さん、はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まず咲也さん、シェリルさんで働き始めてどれぐらいですか？まだ1ヶ月ぐらいですね。あ、1ヶ月ですか。はい、じゃあバリバリ新人的な感じですか？そうっすね、まだまだ全然もう本当にこれからなんでなるほどなるほど、はい、ちなみにまあ初めて1ヶ月ってことなんですが、なぜホストをやろうと思ったんですか？夢が自分のお店を持ちたいっていうのがあって、はい、それで、はい、お金を稼ぎたい。そうですね、はい、お店を持つにはお金いりますもんね。そうですね。なるほどなるほど、わかりました。まあ、ちなみにそれどういう系のお店を持ちたいとかっていうのは教えていただいてもいいですか？どういう系のお店っていう、やっぱあのお酒を扱う店なんで、あ、はい、まあ、あのバーだったり、はあ、居酒屋だったり、はい、やりたいですね。なるほどなるほど、わかりました。ちなみにこうホストを始める前って、まあ、ホストの業界に対してどんなイメージを持ってましたか？うわー、もうやっぱりあの、はい、実際やっぱあの、はい、暴力だったり、はい、あの先輩とかからなんかいじめられたりとか、はい、あ、はい、そういうイメージはありましたね。あ、はい、よくなんかドラマとかでもありますもんね。そうです、本当そのイメージしかなかった、はい、結構じゃあ踏み込むの勇気いりませんでしたか？いや、かなり勇気いりましたね、はい、なるほどなるほど、はい、まあこの業界に入ってきて1ヶ月どうですか、そのイメージって変わりましたか？いや、もう全然、まあ、まだ1ヶ月しか働いてないんですけど、はい、全然もう先輩とかも同期とかもすごいみんな優しくて、はい、はい、もうやっぱすごいやりやすい環境で恵まれてるなと思いました。あ、はい、なるほどなるほど。ちなみにこう働き始めてみて、こうなんていうんですかね、一番ここちょっとつらかったなっていうのはありますか？わ、やっぱり一番は、はい、お客さんをこうなんかやっぱり呼べなかったとか、あ、やっぱり、はい、それですね、一番。なるほどなるほど。やっぱりこう周りが呼んでるのに自分が呼べないと若干悔しいかなっていう。そうですね、やっぱり、はい、なるほどなるほど。一番は、はい、分かりました。ちなみに今回下積みですよということなんで、いろいろこう仕事の内容なんかも聞いていきたいんですけども、はい、まずこう咲也さんがこうお店に出勤してきてからする仕事っていうのはどんな仕事がありますか？まず出勤してきて、はい、掃除をやります。ああ、なるほど、はい、掃除。具体的にこうど拭き掃除とかですか？いや、もうお店全体やるんで。あ、なるほど。トイレ掃除だったりとか、はい、はい、もうあのテーブルとかのセットだったりとかもいろんな、うん、はい、掃除、ボトルとかの整理だったりとか、あ、全部やりますね。なるほど、はい、なるほど。それはもう咲也さんが下積みだからやってるってことですか？いや、もうなんですかね、やっぱあの掃除に関しては全員が全員やっぱ協力してやるって感じなんで。ああ、なるほどなるほど、はい、なので誰がどこをやるとかっていうのはないですね。ああ、なるほど、はい、じゃあまあ押し付けられてやってるっていうよりは、みんなでやってるっていう。はい、もうそういうわけではないんで、ね、なるほどですね、わかりました。ちなみにこう、まあ、今働いてて、まあ、先輩の方、売れっ子の方もいらっしゃると思うんですけど、はい、その先輩と自分の一番の違いって何だと思いますか？まあ、まあ、やっぱ一番っていうか、まあ、簡単にまとめちゃうとなんですけど、はい、やっぱり喋りとかだったりしますね。 あとはもう本当に細かい気遣いだったりとか、はい、そのテーブルの関して その接客とかもちゃんときれいにやるとかも、やっぱ清潔感とかもいろんな面でこうなんか出てくるんで、はい、なるほど、はい、やっぱ一番はやっぱ喋りとかですね。なるほどなるほど、はい、そこがやっぱこれから磨いていかないのっていう感じですかね。そうですね。なるほど、はい、これから、ね、分かりました、はい、ちなみに、まあ、ここちょっと気になってる人多いと思うんですけど、はい、結構あのドラマとかで下積みの方ってこうご飯が食べれないとか暮らしていけないっていうドラマよくあるじゃないですか、はい、どうですか実際一人暮らしとかされてるんですか今？いや、今僕まだ実家なんですけど、はい、はい、やっぱりお酒を飲む仕事なんで、はい、やっぱどうしても食生活が偏ったりとか。あ、はい、あ、じゃあご飯は食べれてる感じですか？ご飯は、はい、一応まあ、時間ですもんね、はい、なるほどなるほど、はい、
わかりました、はい、ちなみに今後さくやさんどういう風になっていきたいとかっていう目標はありますか？やっぱりホストやったからには、はい、もうなんだろう、稼ぐ、はい、ナンバーワンとかもうそういうのしか見てないんで、はい、まずホストやったからにはやっぱり一番になりたいっていうのが目標ですね、はい、なるほどなるほど、はい、ちなみにそのまあ将来的にお店を持ちたいということだったんですけど、はい、どれぐらいでお店持ちたいっていうのはありますか？いや、まあ自分期間は決めてないんですけど、ああそうなんですか、やっぱり、はい、また、まあ、まだ全然下積みなんで、まあ、何もわからないし、はい、もっといろいろこう勉強してからでも遅くはないかなっていう感じなんで、はい、別に期間は決めてないですけど、まあ、いつかはやりたいっていう、なるほど、はい、夢は。今はナンバーワンを目指すっていうことで。そうですね、今は、はい、なるほど、とにかく、わかりました。最後にちょっと下積みに関して怖いなと思っているユーザーの方に一言勇気を与えていただけないでしょうか？ああ、はい、やっぱりホストっていう職業はすごい抵抗があると思うんですけど、はい、まあ、僕もやっぱそうやる前はそう思ってたんですけど、うん、実際でも入ってみたらすごい楽しいし、やっぱいろんな人との喋れるし関わり合うことができるんで、はい、もうやっぱ男である以上やっぱやってみる職業ではあると思います。はい、わかりました。今日どうもありがとうございました。はい、ありがとうございます。